乗車ありがとうございました。大船駅到着です。車内にお忘れ物、お立ち物をなさいませんようご注意ください。線湘南モノレールはお乗り換えです。5番線から湘南新宿ライン宇都宮線直通宇都宮行きと始まります。ご注意ください。5番線ドアが閉まります。ご注意ください。5番線ドアが閉まります。電車が発車しております。電車から離れてご通行ください。